皆さんこんにちは。今回はクラウドファンディングで完成したバックヤードの新施設についてご紹介したいと思います。このクラウドファンディング、バックヤードの環境を良くしたい、だけどお金がないという私たちの思いを受け取ってくださった多くの皆様のお力添えによって達成することができました。今回完成した建物は屋内のタイプと屋外のタイプ2種類ございます。今回は両方ともご紹介していきたいと思います。まずは屋内の方です。屋内には4つのケージが1つの通路によってつながっております。ケージには2つのタイプがあります。1つはノーマルタイプです。こちらは様々な理由によって表の群れで暮らせなくなってしまった動物たちを飼育する予定です。さらに中に入った後、こちらの扉を開けると、通路に出ることができて、その先の光り輝く外へと出ることができます。また隣のケージに動物がいない場合は、こちらの扉も開けることで2つ以上のケージを使うことも可能となっております。続きまして、こちらはワクワクケージと呼ばれているケージです。こちらはケージの中を12面に区切ることができて、組み合わせ自由に空間の形を変えることができます。では早速外してみたいと思います。今は撮影のために固定の数を減らしていますが、実際はもっとしっかりと固定しています。このように板を外して使える空間の広さを変えることができます。このメリットは、病気や怪我からのリハビリの時に動ける範囲を少しずつ増やすことができることです。これによって動物たちの体への負担を少なくすることができます。過去には骨折からの治療後、もともといた運動場に戻ったものの、急激な運動量の増加によって骨折が再発してしまった例もあります。そうしたことを防ぐために、最初は1区画、その次は2区画、慣れてきたら上下運動もできるようにと、部屋の形を変えて動物たちが安全にリハビリできるように設計しました。また高齢で上下運動が難しい動物や寝たきりになってしまった動物を飼育する場合は、上段で区切れば上だけで生活できますので、底冷えから守ることができますし、私たちがケアをする際も上の高いところにいてくれるので、中腰などにもならず作業することができますので、スタッフの負担も減らすことができるようになっております。もちろんこちらにも通路に出る扉がありますので、元気な個体が入っている場合はこちらが外に出ることもできます。さらに持病がある動物たち、普段は問題なく暮らせますが、定期的に治療や検査が必要となる場合があります。その時、こちらの通路こんな風に区切ります。そしてこちらの取っ手を、このように向こう側の壁が手前にやってきます。これによって中にいる動物たちはここに挟まれて動きが取れなくなります。で、その間に注射、お薬だったり麻酔だったりをかけることができます。麻酔をかけるときなどは、動物たちにもとっても人にとってもとても負担がかかるものなので、少しでもその負担や危険性をなくすためにこのような作りになりました。一時的なお薬を注射するときだけでしたら、このままでそのまままたお外に行っていいよとなりますし、検査が必要な場合、ここで眠らせた後、扉を開けてここから出して
向かいにある病院に連れて行くことができます。また麻酔を必要としない移動の場合は各ケージについているの扉を使います。こちらに移動用のケージをくっつけてそれぞれの入り口を開けるとこのように出入りすることができます。これによって不必要な、麻酔を減らすことができます。では続いて屋外の方の施設に行きたいと思います。はい、続きまして屋外の施設のご紹介をしていきます。こちら先ほどの中の施設から伸びている通路、この長い通路をぐーっと通った先にお日様エリアと呼ばれる大きな運動場が2つ立ちました。動物たちはこの中通路を通って先ほどと同じようにこの扉を開けると運動場に出ることができます。様の光が降り注ぎ風を感じることもできます。バックヤードには施設の門壺上室内のケージでしか暮らせない個体がいましたが、ここに出てくることで風や太陽を感じることができます。またこちら、はい、実は向こうが見えませんが、こちら板で目隠しをされています。動物同士の相性によっては相手の姿が見えることでストレスを感じてしまったり興奮してしまうことがあります。その時はこの板をつけて目隠ししてそれぞれのストレス軽減ができるようになっております。逆に群れ作りですとかペア作りをしたい時はこの板を外してまずは相手の姿を見て慣れてもらうということができます。で、相手 の存在に慣れていてさあもう一緒にできるぞという時はこちらの隣の運動場と行きできるようになって、相手と一緒に同居することもできるようになっています。あとは外観を少し触ってみたいと思います。こちらが先ほどの目隠しの板です。このように自由に動かすことができるので部分的に姿を見えるようにもできますし、全部取り外して全面見えるようにすることもできます。とても簡単ではありましたが、今回完成した建物のご紹介をさせていただきました。これらの建物本当に長い時間多くの皆様のご協力によって達成することができました。スタッフ一同心より感謝申し上げます。本当にありがとうございました。今後動物たちが使うようになりましたらその様子は SNS 等でまた随時ご紹介していきたいなと思います。これからも日本モンキーセンターどうぞ応援してください。ぜひ遊びにも来てくださいね。ありがとうございます。